こんにちは、オズディです。今回はエンドに行かず、ネザーに作るエンダーマントラップの作り方のご紹介です。必要な材料はこちらになります。ブロックなどの素材は燃えるものを使用しないので、お好みの素材をご使用いただいても大丈夫です。エンダーパールはエンダーマイトを出すまで必要なので、出ない場合は数が必要になるのでご注意ください。アイテム数には数え間違いなどもございますので、あくまでも目安として参考にしてくださいね。では作り方の方へ移りたいと思います。今回の装置は縦7マス×横5マスの範囲で作成します。また作成する場所は必ずネザーにある、エンダーマンしか湧かない歪んだ森にしてください。他の場所に作っても全くと言っても良いほど、効率が激減するのでご注意ください。まず最初深さがある程度ありそうな場所で、3×3 になるように穴を掘っていきましょう。そうしたら今掘った 3×3 の箇所を、追加で深さ24段掘り下げていきましょう。残りの箇所も同じように掘っておきます。こんな感じで 3×3 を同じように掘っておきましょう。そうしたら穴の中の正面にしたい側を、高さ2段で奥行き2マスの幅3マスで掘っておきます。今掘った側から穴の手前のこの位置に、ラージチェストを設置しておきましょう。3×3 の穴の方にチェストに接続するように、しゃがみながらホッパーを9個設置します。チェスト側に戻りホッパーの上に、それぞれハーフブロックを設置しましょう。ホッパー側と反対の壁の真ん中を2段掘ります。はしごをかけながら今掘った位置を、上まで掘って他に出れるようにしましょう。上まで繋げることができたら、入り口部分にはトラップドアを設置しておきます。3×3 の周りのブロックを持っていかれないように、人工のブロックに変えておきましょう。3×3 の上のブロックにこんな感じで、トラップドアを設置しておきます。反対側にも同じように設置しておきます。あとは設置していないこの1マスにも、それぞれトラップドアを設置しておきます。背面側の真ん中のブロックの上に、仮ブロックを3段積み上げておきます。仮ブロックの穴の方に、追加で1個仮ブロックを設置しておきます。仮ブロックの前にブロックを1個設置します。この箇所に追加で2段仮ブロックを設置します。穴の上のブロックと仮ブロックの周りを囲うように、ぐるっと1周仮ブロックを2段で設置しておきます。穴の中に向かってエンダーマイトが出るまで、エンダーパールを投げ続けましょう。エンダーマイトが出てきたらデスポーンしないように、名札を使って名前を付けておきましょう。名前を付けたらレールを1つ設置して、トロッコに乗せてブロックの上に移動させます。エンダーマイトの上のブロックに、下付きでハーフブロックを設置します。あとはエンダーマイトが乗っている以外の、仮ブロックやレールをすべて壊しておきましょう。これでエンダーマンがエンダーマイトに向かってきて、穴に落ちていってくれます。あとは下に降りてこの隙間から、剣などでエンダーマンを倒しましょう。その時ドロップ増加の剣で倒すと、パールのドロップ率も上がるのでおすすめです。また経験値も隙間から入手することができます。あとはチェストの中にアイテムが溜まるので、そこからパールや副産物を回収しましょう。経験値が必要ない場合などは、ハーフブロックをすべて回収して、焚き火に置き換えてあげることで、自動でエンダーマンを処理することができます。ただ効率的にはドロップ増加の剣で倒した方が断然良いので、入手量を上げたい場合は手動にしましょう。いかがでしたでしょうか？今回はエンドに行かなくても作れて、経験値やパールを入手することができる、簡単なエンダーマントラップの作り方のご紹介でした。エンドの方が効率的には良いですが、近場でできるのがおすすめなので、
よかったら参考にして作ってみてくださいね。今回参考にさせていただきました方の動画は、概要欄にリンクがあるのでぜひご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひともチャンネル登録と高評価もお願いします。また他にも色々な装置やトラップの動画もあるので、よかったら概要欄などからご覧になってくださいね。ではでは、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。猫